皆さんこんにちは、エルザです。今回は環境も変わって大仏が刺さりやすいかもについて解説をしていきたいと思います。新シーズン始まってちょっと経ちましたが、環境の変化に合わせてギアの変更も起きてきた頃かなと思います。一部の新武器もそれなりに残りつつ、以前よりもカニタンクやホップザナーバリアを見るようになりましたからね。それに合わせてギアを変更した時に久しぶりに大仏ギアを採用したので、その解説をしていきたいと思います。それでは最初はいつも通り普通にプレイした動画を流しますので、解説が気になる人は概要欄から飛んでいってください。それではスタートです。さあガチホコやっていきましょう。割れそうで割れない編成あーでも相手嫌だな、嫌な編成だな。ドリンクでしょ、うわー嫌だな。まあちょっとねガチホコなんでね。いやーでもやっぱ悪いんかー、怪物だと思うんやけどなはい一枚いい。まあまあこっからしっかり取っていって、いくいくいく。あー、うっそー、逃してるじゃん。いい、行く。これ行って、これは俺乗って、よしよし、危ねえ危ねえ。これは一回無理やり運ぼう。50、まあ、稼いだ。そうだな、まああれは割れないだろうな、どうやっても味方はね。ただちょっと武器がね下がるとあんまり安定感良くなさそうだから気をつけようかな。そこ、あー今の取れない。あナイス味方。ナイス、いいカバー。さあ塗り順調、ブラスターさん。あ、ナイス、上位。はい。爆風当たんないか。とりあえず、そうだな。ポジション取ってから箱運びたいけど。いやー、きついねー。それ倒せるかな、オバフロ倒せる、頑張れ頑張れ。あー、いける、あー、ダメかー、ちょっと危ないなー。あ、ナイス、いいカバー。これ取れんかー。まあでもそこになるよね、防衛箇所でやっぱねー。ナイスナイス、危ない危ない。結構難しいよね湯の花ね、防衛の時ね、ここ固定位置みたいなところあるからさ。ナイス、わあそれナイスクリアリング、それ偉すぎる。え、マジで思ってくれないか、マジか。スペシャル使えないなこれ。これあれだね、自分のタイミング考えないといけないね。難しいな、前出ない光栄がいる時にここも持たないってなると、この状況で持たないでしょ、前出ないんでしょ、厳しいよね。いやー寿司が頑張ってる分これ運んであげたいけど、これオバフロ多分出ないぞ。こういう試合ちょっと難しいんだよね。前に出て上げ押し圧は与えないから、そうそうそう、弓寿司の後ろが守る人が誰もいないからね。ナイスナイス、あー惜しいな。後ろついてきてもらった方がまだいいね。いやでも多分持たないだろうな、こういう時難しいんだよな本当。
変に持つとね、自分がやられるからね。で、不安なのは防衛が自分より下がった時。多分弓より後ろだもんな、ずっと。難しいよね。射線がね、足りてなくなるんだよね。取りたい。いやー、ウルシナイスすぎ、富士山がナイスすぎる。でもやっぱあれだったね、自分がある程度中心で見ててって感じだったね。あ、よかったわ、判断的には。いや、難しいんだよな、こういう試合。最長射程より短い射程が後ろにいるときね。いやー、難しいね。まあ、なんだか勝ったんで、今回ここまでしたいと思います。じゃあ、解説の方行きましょうか。それでは、本題入っていきます。今回のテーマは、環境も変わって、大仏が刺さりやすいかも、になります。久しぶりの大仏を採用しましたね。環境に合わせたっていうのもありますが、今の環境がどういった状況なのか、個人の遭遇率に合わせて、話をしていきたいなと思います。まず、環境の変化で気にしないといけないところは、スペシャルの変化ですよね。武器の追加とミラーマッチの変更で、ちょっと遭遇する武器が変わったように感じます。その中でも、スペシャルで撤退するのは、カニタンク、ポップソナー、グレートバリアが増えたように感じますね。ジムヒューのマッチングもですが、ローラーやバカバッキーも増えたように感じます。武器メインとしても厄介なのが増えましたが、スペの破壊力が高いのもあるので、フルタイムで使われるってことを考えると、押し込まれる原因になるんで嫌なんですよね。これを少しでも防ぎつつ、味方の生存を上げることを考えると、大仏をつけて速攻破壊するのはありな作戦だなと思ったわけです。カニタンクについては、横打ちで当てれればそこまで脅威ではないですが、対面しながらでは難しいですからね。ポップソナーも一発ですし、グレートバリアも破壊時間短縮が可能です。とにかく壊すのが早いっていうのがいいですよね。少しでもスペシャルの脅威を落とせるのなら、速攻破壊して、無効化するのは環境としてはありなのかなと思います。特にこれが発揮できるのは防衛時です。防衛の時間は長くなるほど不利になっていきます。メガホンなどのスペシャルだけではどうしても破壊や邪魔の限界っていうのはありますからね。それをメインでも補うというわけです。短時間の狩猟するにも対スペは大事なことなので採用はありだなと思いますね。大仏の採用に関してスペシャルの使用傾向が変わったっていうのを挙げましたが、武器の使用傾向の変化も大きな理由となってます。というのもミラー枠が変わってから対処する武器が増えたため、前に出る機会が以前よりも増えたんですよね。前に出ること自体はいいことなんですが、敵の攻撃やスペシャルを受けやすくなるというリスクがあります。前に出たのに相手のスペシャルで下がらないといけなくなったとかですね。メイン同士の対面ならどうにかなるんですが、先ほど紹介したスペシャルを使われると強制的に逃げるしかありません。やっぱ壊すのに時間かかるんでどうしても不利なんですよね。で、そういった場面で生存しつつ速やかに対処をすることを考えると、大仏ギアの効果は時間短縮においてとても重宝するというわけです。一発で壊せるのと二発で壊せるのとでは相手への妨害力が違いますからね。特に、矢倉では先ほどのスペシャルが多い傾向にあるので、矢倉でも即破壊して追い込むのは適してたりもします。もちろん、ガチホコで歩行割を有利に進めれるので、前線に上がっても強気でいけるっていうのがいいんですよね。ちょっとしたことではあるんですが、前線に上がった上で強気に対面し続けるきっかけになるのはありがたいところです。ということで、今回の解説に関しては以上となります。まあ、大仏に関してはね、スペシャルとの遭遇次第ですが、ありだなと思ってます。まあ、同じ枠で言うと、捨てじゃんと悩んだんですが、まあ、効果を発揮しやすさっていうのを考えると、大仏の方が上かなと思ってるんですよね。前線に上がるにしても、味方の生存とか、足場の確保とか、いろいろ条件があります。
特にステジャンとなるとジャンプする感覚ってめちゃくちゃ大事ですからね、ちょっと難しいと思うんですよね。なので、まあ、ギア効果として活躍しやすいことを考えると怪物は今シーズンありだなと思ってます。あとはちょっとリールガンがなんか流行りそうな雰囲気が今出てるので、まあ、リールガンといえばカニタンクですね、はい、そのあたりも早く対処できるのにはいいんじゃないかなと思います。ということで、解説は以上となります。じゃあちょうどね試合の方も新しく始まりましたので見ていきましょう。で見たら一気にピンチっていうね面白いのがさ、ホクはこっから逆転できるゲームだからね。正直30カウントとかぐらいだったら逆転はできるから頑張ればね、諦めなければいけるか。おーナイス、ガロンすぎる相手さん。いやプライムか、今のガロンがプライムだね。あ、ガロンだね。いやーなかなか序盤押し込まれたからね。で多分これ運ばないよね、歩行はね。まあ運べないか。でもキャンセルがいるからキャンセルと合わせたいのはある。はい、ナイス、歩行あり。やっぱこれ怪物積んでるとこういう時強いよね。ナイス、これ偉い。あ、こっから一気にね、もうこれはね、あ、行くしかないあのパーズしてたからもう今のでいかないと多分無理だよね。壊されてたらちょっと悩んだけど、まあまあまあいいつなぎできたよ。さあ、いける？ノックいける？ノック行こうや、それ。いやマジで前衛がさ持ってくれるってか、持つ石が強いと自分以外ね、こうやって運びがつながるくらいめちゃくちゃいいんだよね。まあだから割がいがあるっていうかね。はい、ということでご視聴の方ありがとうございました。まだまだストラの動画やその他のゲームを随時投稿していきますので、応援してくれる方はチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。